これか。このまま行けばいいのか。だよな。うん、いいんだよな。うん。うん。え、雲？ちょっと待って。あ、いや、大丈夫。ん？誰？おお、あん時の。デュプール。うん。おお。いいね。うじゅ。うや。はは。オギ。あ。オルサリュ。ふふ。ドゥドゥや。うまくいってるじゃない。部活した。ごめん。張り付いちった。ごめんなさい、邪魔や。くそー、これマンホールだったら一発だったんだけどな。超迷っちゃいましたね。がっつりカットしてんだ。うん、この辺じゃなかったっけ。いや違うな。ここか。ほ、あれ違うか。真ん中らへんとかじゃん。どこだ。うん。アジト。くそー、覚えてねー。この辺じゃない？違う？違うそう。一個下。ああ。もう一個下。お、来たー。はい。OK。久しぶり。超迷っちゃった、マジで。10分ぐらいフラフラしてた。空に飲み込まれまくった。うん。イブイブ。おう、こらこら。うぜえな。イブ、やれやれ。ん？ウィル。グイーン。甘い。おや。いいあんちゃんらだ。ジュセジュズ。遠すぎる。
はい、いい感じだで。しおお、ラフェクソーボ、よかったよかった、誤解が解けました。うん、軍事力。邪魔したな、またそのうち。軍事力ね。空へお帰り、うい。ビスマレア、うん、ハハハハ、やられましたね。ああ、それ取りたい。はい、おっと来すぎか。巨大戦艦へ向かい、どんなんだっけ。これか、これだよな。うん、反対側だ。あ、その声は、おやおや、この間大変でした。うん、顔が広いキツンさんである。こっちか。うん。いや、よう作られてんな、このゲーム。ん？でこっちが貴族で、うん、いいだよな。うん、まあ、いや、とりあえず行こう。そっちじゃないよな。こっちか。映らない。もっと左か。あれ、これ下に下ってるぞ。こっちで、もうじゃあこっち、
どこだ。あっちか。てか上か。もうすぐ分かんなくなっちゃう。どうだったっけって感じになっちゃう。あれこれでもまだ合流ゾーンだよ。合流ゾーンってなんだ。こっち向きはこっち。うん、ダメだね。やっぱマンホールに頼っちゃうと忘れるね。全然覚えてね、行き方とか。うん、いつまで矢印出てくれてたかんな。どこだ。上の方にある。上。いかん。これダメ。あれが出るともうピシュピシュ。あれか。あれか。え？あれ？あれなん？え、でも地図下に行ってっけど、これか。ただ単に向いてる方向が。俺にはもう分からん。地図読めないまん。これか。じゃこれ以外考えらんねえな。取れんかった。取りたい。いけ。よしよし。日本こんなとこまで飛んできたな。常に夕方。懐かしいな。久しぶりだな、ここまで来たの。やっと。うん。おお。おお。うむ。ほう。いいところに目をつける。え？あはは、遠かったですか。はい。まさか捕まった？なんかそう。ああ。うん。うん。これ矢印出てほしかったこのミッション。全然わかんなかった。これ最後だったさすがに。うん。最高権力者、あシプレラだね。おお、これで最後か。行きましょうぞ。あ、いかん。こんなところに置いていくわけにはいかんな。これマジさ、思ったんだけどさ、本当に矢印出してほしかったわ。
うん。これを追ってけばいいのか。そうすればあれか。うん、よくしてもらいました。あいつそういえば元気かな。あの全然出てきてないけど、あのキトゥに恋をしてしまった彼は、あれ全然出てきてねえよな、よく考えたら。最初だけだったな。あ、シドゥ君は元気かな。取んなくてもよかったんだけどな。こっち、あれ？こっちか。上から。ん？ああ。うん？おお。天空の支配者へ修行を続けている。うん、マジで？再戦の時。あ、なるほど、そういうことか。わかった。あいつらか。三兄弟か。なんか懐かしい奴らが いっぱい出てくるな。おお。うん。うん。むしろ、キトゥに興味が湧いているだろ。なんか、あれだね。懐かしいな。うん。こう、いろいろあると。あ、ちょうどいいじゃん。ちょうどいいところに。よし、今度は間に合わなかった。超迷ったからな、マジで。どこだっけって感じだったもん。ロケセ。うん。おお。うん。いるかね、リザさん。うん。あむしろ。鉄拳。アウェイ。姉さんおりますかね今日。どこだっけ。あっちか。はい。あれ違ったっけ。どこでしたっけ。あれここじゃなかった。うん、こっち。誰かいる。普通にみんないる。どこでした。あ、違った。ではなく、いた？もう一回はなかっただけで。あっち？レザ？どこ？宇宙？うん。お？うや！
そこは説明しなよ。リザさんどこ、え、どこ、どこおるん。あ、あ、これか、これか。可愛く撮りますよ。うむ、ありがとうございます。この矢印が欲しかった、この矢印ずっと欲しかったんだよ。場所わかんなかった、マジ。うん、美人やろ。うん、いや今回は疲れたな。場所を改めてあれだな、全然把握してないってことを痛感させられた。うん、これちまったな、これ。うん、おー、エビプー。うん、いがったいがった。お、へい、まあ、わからんでもない。あんだけの美人さ。うん。これがあれか。いやー、がっつりカットしてんだろうな。よっしゃ、一旦切りますか。